高いし需要がないね。ノブさん、水道屋やっててめったに使わない道具って何？最近はこれ使わねえな。ガスバーナー。銅管を接続するやつなんだけど、今銅管ってあんまり使わないから、銅管っていうのはこれで火で温めて、要はハンダを流し込んでつけるの。今そういうのないからあんまり使わないから、今みんなこういったポリエステルか、こういう素材になってきてる。そう、これはもうカチャッとはめるだけ、全然便利になってる。素材の進化でそう使わなくなった道具なんだ。昔はもうずっとこれ使ったの。まあ、今銅はね高いし需要がないね。そういうことですね。よもぎ串団子をあげます。はい、じゃあお仕事頑張って。